これは中国の大理ってところでやってるプロジェクトで、まあ、標高としたらもう 2000m 超えてるぐらいなんで、まあ、結構高いエリア、それこそあのエベレストとかああいう山脈に近いエリアだから山が石でできてるんですけど、建築の役割としてもともとここにあったあの既存の環境を保存する役割として建築を作ろうっていう。で、まあ、ここに川が流れていて、川沿いなんでここにもゴロゴロ石があるんですね、まあ、これからあの石が見えてきたところで、まあ、例えばちっちゃすぎる石とかがあった時っていうのはあのちょっと変えたりとかっていうのはあるかもしれないけど、基本的にはその石を使いながらやっていく。で、で石がそのまま構造体にもなるし、あの空間を作る役割にもなっていて、まあ、こういうとこ石には広いところは リビングになったりとか、ちっちゃいところはまあベッドルームになったりとかっていう感じで、もともとのランドスケープが住空間に変わって、で河原の部分っていうのはもう開発されないから、まあ、ここの部分と連続するものとして建物があるような感じで、とにかく元の空間を残していく。でしかも、まあ、建物として一軒これ住宅っていうか、まあ、別荘として売り出す住宅なんですけど、まあ、1戸あたり、まあ、500平米ぐらいあるんで、で長さとしては 300m ぐらいの建物になるんで、高低差としても結構大きいんですよ。川沿いっていうのもあるんで、まあ、大体 30m ぐらい高低差があるから、まあ、建物の中ではスキップフロア状にそうなっていって、石がそのまま高低差になって乗っかってくる。で、まあ、基礎もここの周辺を掘って、この周辺の穴で石を進化させないみたいな。